バラバラドッドという音、放置していませんか？マフラーなど排気系統の破損かもしれません。早めの交換が大切です。費用は 3.5 万円から 8.5 万円が目安です。キーキーという音、聞こえていませんか？ブレーキパッドの摩耗が原因かもしれません。費用目安は 1.3 万円から 1.8 万円です。早めの対処をしましょう。